人里離れた山奥の一本の松の木のてっぺんにミサゴを発見しました。クールピクスピー線だと、ここまでズームできます。このミサゴは、今年生まれの幼鳥です。もう立派な若者に見えますが、親を呼んで泣いています。実は、この子には兄弟がいます。ここのミサゴは3兄弟。巣から飛び出して、どこかへ出かけていることもあります。まだ一人前ではないので、親が運んでくれた魚を食べています。3兄弟。立派な大人になってほしいですね。